邪魔すんなっつってんだろ。うちはサスケんとこに行きてんだよ。邪魔するなって言われてもね、マダラ様に誰も通すなって命令されてんだよね、僕ら。それにサスケだっけ、言っても無駄だと思うよ。もう死んでるって。てめえ、カディンのあの慌てよ。サスケ君に何かあったことは間違いないよね。サルトビ先生、私たちで奴をやります。あなたたち、絶腕任せたわよ。だったらどんなお仕置きされるか分かったもんじゃないよ。まだ私、どちらが恐ろしいか教えてあげないとね。オロチマル、わしを死に追いやったお前とまさか共闘することになるとは。憤りと悔恨の情はあるが、同時に喜びを感じる自分がいる。やはりわしは甘いのじゃろう。おう、これは見るほど面白い体をしているわね。時間があればいろいろと調べてみたいものだけど。そういうところは変わらんの。知らないものを調べたいという欲求は、自分にもともと備わっている性質。その体でも恐怖を感じるでしょう。さあ、さっさとサスケ君のもとに向かうわよ。私に任せよ。では、よろしく。サスケ！誰だてめえ？サスケに何してやがる？なるほど、あなただったのね、カブト。ここへ急ぐ一行を感知してましたが、やはりオロチマル様でしたか。はこいつがカブト。ここに何をしに来られたんです？あなたこそ。つうか、サスケに何してやがる。さっさと解き上がれ。落ち着きなさい、カリン。よくサスケ君を感知してみなさい。感知っつってもアイス。サスケのチャクラを感じる。なんで？僕はもう今までの僕じゃない。サスケ君に危害を加える気もない。じゃあカブト、あんたがサスケを？そう、僕の医療忍術と研究し尽くした柱間細胞を使って、彼は一命をどうにか取り留めたんだ。しかしカブト、あなたがここにいるということは、イタチのイザナミの術を解いたってことだけど。そうです、僕は自分を認めず何者かもわからないでいた。でもイタチはイザナミを使って僕に気づかせてくれた。僕は他でもないカブトなんだと。イタチは君を死んでも守りたいと願っていた。その願い、決して無駄にはしない。そしてそれが今の僕の願いなんだ。